何これ。釣られないように逃げる。これで釣られない。めちゃめちゃ釣られる。分かった分かった。そうなんです。ちょっと教えて教えて。違う輪っかで輪っかを輪っかの中にこっちを入れるってことね。そうだね。分かった。こうやって輪っか作った中に指入れてこっちのこれをそうです。それを3回から4回ぐらい。取って、一回やってみます。取った穴の